養生シートを探してるんですけど、養生シートがないの。あんじゃん。これでいいんじゃないの。これでゴミ受けてくれるのかな。このまま縛って捨てられるのかな。ポリエステル燃えるか燃えないかって話か。いやいや、だからさ、まああれじゃん、ビニール袋も買っときゃいいんじゃないの、もしダメだったら。ビニール袋入れるの、撤去もあるから、ビニール袋も入れるの面倒くせえなと思ってるんですけど、うん、もうこれも捨ててっちゃうから、結局切って丸めちゃいたいですよね。おう、あんじゃん。長いね。これペラペラかな。ペラペラじゃない。これさ、自分で言ったらいいなと思うんだけど。出てる A さんはこれでいいか。うん。ミーパッパーだから。グリーンだからちょっとグリーンっぽいじゃん。よくわかんない。全然わかんない。これカッター売ってねえかな、カッター。あれはいらねえのかよ、あのテープとか。テープはこれ端っここう縛れるじゃないですか。マジで？そんなのできんの？養生テープペラペラですよ。養生テープじゃねえのねえのかよ。ここ養生テープ。テープってどういうこと？止める。いや、でもこれベタ貼っちゃうテープ。なんですかそれ？ガムテープみたいな。まとめっときに。そうそうそう。いや、縛れます。ナイフなら持ってるよ。切れねえし。全然切れねえ。あんじゃん、ほら、こんなにいっぱい。太いの、太いの。太いの、この辺も太いんじゃない。これ強いやつかな。これすげえ太いよ、これ。すげえ高いけど。買ってるやつ。あ、でもこっち、左利きタイプ。ひとむちゃん専用。限定品ある、限定品。限定いらないでしょ。これ買ってて、全部ひとむちゃんにやらせると思う。左だから。これ右利き用しか使ったことないから。え、マジで？うん、あれ完全左利きだっけ？完全左だけど。蹴ったやつだね。いや、そんなにさ、そんなに悩むかこれ。一応俺の鼻用ですもんね。どうせなくしちゃうんだろ今日。忙しいとなくしちゃう。だろ？だったらこっちの安い方でいいじゃん。ペラペラなんですよ。何ペラペラなんですよ。だって金のだってペラペラじゃねえか。何すかこれ、オール型。じゃあ、それでいいじゃん。いや、でもほら、ここに安いのあるほら。エビ型か。ペラペラじゃないですか、これ。ペラペラで。ペラペラじゃないですか。あ、何刃も違うのこれ。刃も違うんです。硬いのがあるんです。あ、そうなんだ。硬くて太いのは枝も削れる。元のとこ戻せよ。値段ちげえべよ。大体しねえよ。一緒じゃねえよ、お前。全然値段違うよ。それよりお腹空いちゃったよ、俺もう。おにぎり2つ食べたけどな。お前は味これはこれ絶対いらねえ。誰が使うの。足痛めるかもしれない。ホームセンター楽しいな。あ、花火最後にやるかどう。燃えちゃったりして。もうそんなに好きか。あんだけあの後ろのゲートが開いた方がいいとかでよ悩んで駐車場止めたのによ、買ったのこんだけだ。別に横から入れりゃよかったじゃんみたいな話。ダメ全然違う。全然違うよ。そのためにここも選んで、すんげえ悩んで止めたんです。はい、なんかくせえ車だなこれ。
なんかちょっと動物園的な匂いしたな。動物園近いのかな。なんですかね、ペットショップがあったからかな。今日ねカメラが大変。もう吉田デビューだからね。何ですか。フラワー TV だよ。あれデビュー作でしたっけ。そうだよ。出たことないでしょ。今後も出るよってないですけど。さあ出る。主役流した。マジで？もちろん真面目な話をしてる。いいよ。No, no, no.